中11日相手背番号21早稲田出身プロ21年目和田剛がマウンドに上がりました。1回です。小深田レフトフライ、島内を三振、ストレートです。そして浅村も変化球見逃三振と三者凡退のピッチングです。和田と同じく背番号21の左腕、早稲田出身の早川、立ち上がりです。三森をファーストワールフライ、今日から三森が一軍復帰、そして松田ライトフライ、今度もうまく打ったんですが、そうですね、はい、三者凡退でした。和田投手でも立ち上がりから非常に、そうですね、まっすぐ走ってましたね、でここは今宮の好プレーがありました。そして中村晃もよくタッチ。2回です。ツーアウトランナー1塁、中村晃が逆方向のいい打球だったんですが、これはナイスキャッチャー島内です。序盤は守備でもいいプレーが両チームありました。その中で3回裏、ツーアウト1塁チャンスをツーアウトランナーなしから作ったホークス、バッター近藤、接戦うまくいきましたね。低めのネジアップだと思うんですけどね、接戦ホークス。それから柳田もアウトです。ランナー2人生還で3回でリードを取りました。先制してもらった後の和田剛ですが、4回ワンアウトランナーなしから島内、第1号のホームラン。投げたボールとしてはどうですか、和田は。ちょっとスライダーが、ね、甘く入りましたよね。これで3対1。続く浅村です。浅村も連続連続の3号ソロホームラン。和田も反省してますもんね。そうですね。ただリードは保ったまま後半6回に入ります。ボックス和田は6回ワンアウト1塁という場面、ここで島内ファーストゴロ、ランナー入れ替わってツーアウト1塁。この後先ほどホームランの浅村を迎えるところで和田は交代、6回途中での交代になりました。松本ゆきスイッチ、この松本ゆきが浅村を打ち取っています。しっかりツーアウト1塁からそして冷静に抑えました。早川は7回です。ワンアウトランナー1塁、バッター今宮、今宮がここを振りで使いました。そうですね、まっすぐ高めですよね、まっすぐ逆方向にしますね。ここで早川交代、伊藤真央に強い、そしてランナー1、3塁でバッターは甲斐、甲斐がセンター前へ弾き返してホークス貴重な追加点、4回以降リードを広げました。外野線、外野のつなぎ、回のレシという形で長打追加点、まあ、2点リードになって8回はモイネロ。モイネロはいかがでした？いやもう完璧ですよね。まっすぐもね、速いで使ってるしね。1番に立ち、そして1番に戻って小深田もこれはよく取れましたね、これはね、本当にね、一向きないなら一も、まあ、多分間でキャッチという、そしたらちょっと大変なことですね、怖かったですけどね。そして前回オースターもこれ盤石でしたね。まあそうですね、もうね、なかなかこう捉えられるというね、ないですしね。島内、浅村、そして最後はブランコ、センターフライに打ち取っていきません。オースターも久々の登板でしたが、しっかりと精度を上げました。和田が2勝目をマークして